4コーナーをカーブして、さあこれからです。最後の追い比べ、先頭は北山アラート、北山アラート先頭、2番手は北山アラート、北山アラート。さあ果たしてこの足色はどうか。残り 200m、 スティンガー伸びてきた。北山アラート必死に追う。2番手はハルイコーン、スティンガー、この馬で決まりか。スティンガー今ゴールイン、段違いの強さです。スティンガー1着、2着は梅のファイバー、1番人気に応えました。スティンガー見事です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。先頭はパーシャムセイバー、パーシャムセイバー先頭、2番手はトロピカルコーラル、手応えは悪くありません。前を捉えられるか。トロピカルコーラルいっぱいになった。あと 200m、 パーシャムセイバー先頭だ。残り 100m、 トロピカルコーラル抜けた。マッハソネット追いすがります。トロピカルコーラルもう一伸び。トロピカルコーラル、トロピカルコーラル1着、2着にはどうやらマッハソネット、1番人気に応えました。トロピカルコーラル見事です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。ここで先頭変わりました。先頭はオートリーエナジー、大隅ブライト先頭、2番手はオートリーエナジー追いすがります。あと 200m、 大隅ブライト先頭だ。リードは2馬身、このまま押し切れるか。大隅ブライト2番手はエトワールクロス、大隅ブライト今ゴールイン、段違いの強さです。大隅ブライト1着、2着はエトワールクロス見事に勝ちました。大隅ブライトノーブルストーム完敗です。着外に沈みました。
京都競馬場本日のメインレースの発走です。スタートしました。ウィンドフィールズ、コースタートを切りました。マジカネ福来たる、この馬もコースタートを切りました。ランフォザドリーム、前に行きそうです。セイウンスカイ、それに続いています。さらにはマジカネ福来たる、1番ウィンドフィールズ、その後ろボールドエンペラー、後方からもう一度先頭から見ていきましょう。先手を取ったのはウィンドフィールズ、10番セイウンスカイ、2番手を追走。並んで12番マジカネ福来たる、ランフォザドリーム、この馬もこのグループ、この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。1番人気のセイウンスカイ、現在先団です。エリモエクセル、前走は大敗してしまいましたが今日はどうでしょうか。もう一度先頭から、先手を取ったのはウィンドフィールズ、その外からエアドライバー、緑の帽子マジカネ福来たる、その後ろ 1,000 メートルを通過。少々ハイペースというところですが、先行馬への影響はどうでしょう。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。もう一度先頭から見ていきましょう。大方の予想通り先頭に立ったのはセイウンスカイ、その外からエアドライバー。京都競馬場3コーナー、坂を上りそして下っていきます。さあ先頭は依然として10番セイウンスカイ、ウィンドフィールズ、ほとんど差がありません。エアドライバー3番手、さあセイウンスカイ逃げ切れるか。後続も追い上げていきます。さあ先頭はセイウンスカイ、さあいよいよ直線の攻防。セイウンスカイ先頭、2馬身から3馬身のリード。2番手はマチカネフキタル、懸命に追いすがります。あと 200m、 セイウンスカイ先頭だ。残り 100m、 これは強い。2番手はマチカネフキタル、セイウンスカイ独走。セイウンスカイぶっちぎりです。セイウンスカイ1着、2着はマチカネフキタル、これが G1 馬だ。セイウンスカイ